ハローエブリワン、こんにちは。ユリオフィスジャパンビザ TV です。このチャンネルでは日本のビザ申請の手続きとノウハウのほか、みんなが抱える疑問や噂について私の15年の業務歴による視点からご説明させていただいております。興味のある方は高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。今日は就労ビザについてお話ししていきたいと思います。それでは行きましょう。Let's go then! 配偶者ビザ、定住者ビザ、または永住者ビザ以外で日本で働くにはワークビザが必要です。あなたがもしテンポラリービジタービザで日本に入国してアルバイトをするようなことはできません。ワークビザの例外として、デペンデントビザやスチューデントビザがあります。これらは資格外活動許可を得て原則週28時間以内のアルバイトをすることが可能となります。特定活動ワーキングホリデービザは、一定の業種以外の仕事が可能ですが、これには年齢制限があります。それではさまざまなタイプのワークビザの説明をしていきます。ビジネスマネージャービザ、これは2人以上の常勤雇用者を必要とするビジネス、または500万円以上の出資を要するビジネスをしようとするときに、取得可能なビザです。あなたがもし日本で、自動車、機械、部品、ブランド品、宝石、家電製品、家具などの中古品を仕入れて、海外へ輸出販売をしたり、海外から食料品や資材を輸入して日本で販売したい場合、または日本でレストランの経営をしたい場合などはこのビザを取得する必要があります。詳しくは別の動画で説明しておりますので、そちらをご覧ください。エンジニア・ヒューマニティーズ・インターナショナル・サービス、これは技術人文知識国際業務というビザですが、ビザの在留期間は5年、3年、1年または3ヶ月です。ですが最初の申請では1年のビザの交付をされることが多いでしょう。この技術人文知識国際業務ビザはもともとは別々のビザだった3つのビザが1つに統合されたものです。統合された大きなメリットは、例えば、技術者としてビザを取得した人が人文知識や国際業務の仕事をしても不法就労にはならないということです。これは派遣会社にとってはとても都合のいいことです。しかし更新許可申請時には、申請人の学歴または職歴に対応した仕事に従事させるものでなければならないため、学歴または職歴と異なる類型の業務に従事している場合は申請のために対応が必要となります。就職先の企業に外国人雇用実績があり、事業規模が大きければ在留期間も初めから3年または5年になることがあります。学歴では技術人文知識は日本の専門学校または日本、または外国の大学を卒業していることが必要です。国際業務のうち、母国語の通訳に従事する場合は大学を卒業していれば職歴は不要です。職歴のみで申請するには国際業務が3年、それ以外の業務では10年の実務経験が必要となります。雇用契約期間が1年以下の場合はしっかりと説明しなければ在留期間が3年以上が交付されるということは難しいです。雇用形態は正社員、非正規雇用、非常勤、パートタイマーを問いません。民間で働く英会話教師はこのビザですが、自治体との契約に基づき小中高等学校で教える ALT 講師、つまり英語の先生ですね。これは教育ビザになります。この場合主たる業務が技術人文知識国際業務の場合では、資格外活動の個別許可が必要となります。留学生が卒業後に就職をする場合、就職活動中になるべく早めの在留資格変更許可申請をすることをお勧めいたします。これは入管でも毎年12月頃から申請をするように、進めておりますので、注意してください。
学生から就労ビザ変更する場合、卒業までの期間は、通学することが可能です。で、毎年4月から6月までは各地域の、入管の就労審査部門が大変混雑します。混雑するということは処理に時間がかかり結果も遅くなります。ということは内定が決まっているのになかなかビザがもらえない、そのため働けないという事態が生じますので、なるべく早めの手続きをしてください。ハイリースキルドプロフェッショナル、高度外国人材の活動内容を3つのカテゴリーに分類し、それぞれの特性に応じて学歴、職歴、年収などの項目ごとにポイントを設け、ポイントの合計が一定点数70点以上に達した場合に、入管行政法上の優遇措置を与え、高度外国人材の受け入れ促進を図ることを目的としています。高度人材ポイントが70ポイント以上であることで高度専門職1号が付与され、在留期間は必ず5年となります。この1号の在留資格で3年以上活動することにより、高度専門職2号への変更許可が可能となります。このため直接高度専門職2号の申請はできません。この2号になれる方は永住者の許可基準もほとんど満たしているため、永住許可も視野に入ってきます。このビザに関しても別の動画で詳しく説明しておりますので、そちらをご参照ください。スキルドレイバー、調理師、スポーツ指導者、貴金属の加工職人、ソムリエなどです。職歴が10年以上あり、それを証明する資料を提出できることがポイントです。レストランで働くコックさんのほとんどがこのビザです。イントラカンパニートランスファー、企業内転勤ですね。外国の会社と関連のある日本の会社に転勤をする場合のビザです。業務内容は美術新聞知識国際業務と同様のものになります。外国にある会社から日本支店または関連会社に出向をさせ、日本における商談や検査などを任される者が、申請するビザです。法人登記をしていなくても日本事務所の設置はできます。よく経営者自身が企業内転勤ビザを取得しているのを見受けますが、そのままでは中古品の買い取りや販売、経営に関わる活動はできません。経営者が企業内転勤を取得する場合としては、日本と外国を頻繁に往来するために短期滞在ビザを何度も取得するのが面倒だとかいう場合に、直接的な取引契約は外国の自社として行うなど、日本の駐在事務所が主体として経済活動を行わない場合などが考えられます。それ以外の場合で日本で何か経営活動するんだったら経営管理のビザを申請してください。外国の関連会社で引き続き1年以上雇用されているものが対象となります。アーティスト、日本で芸術に関わる活動をするビザです。イベント会社や芸能事務所に所属している必要はありません。その芸術活動で十分に日本で生活できる収入を得られるかどうかがポイントとなります。これまでの活動実績、収入を得る方法のほか、関係団体からの推薦、過去の活動に関する報道、入賞、入選等の実績、過去の作品等の目録証拠資料を提出して、詳しく説明します。デザイナー、ダンサー、ミュージシャン、作曲家、タトゥーアーティストなどがこのビザに該当します。プロフェッサー、大学教授など日本の大学等において研究の指導または教育をする活動です。雇用形態は正社員、非正規雇用、非常勤、パートタイマーを問いません。これと並行して民間の英会話スクールなどに従事する場合は資格外活動許可が必要です。雇用契約期間が1年以下の契約社員の場合はしっかりと説明しなければ在留期間も3年以上取得することは難しくなります。インストラクター、教育ビザですね。小学校、中学校、高等学校の教育機関において語学教育、その他の教育をする活動です。該当例としては小中高等学校の ALT 語学教師、つまり英語の先生です。雇用形態は正社員、非正規雇用、非常勤、パートタイマーを問いません。派遣社員でも大丈夫です。雇用契約期間が1年以下の契約社員の場合はしっかりと説明しなければ在留期間も3年以上取得することは難しくなります。Religious Activities、宗教ですね。外国の宗教団体により日本に派遣された宗教家の伴う布教、その他の宗教上の活動です。ジャーナリスト、
外国の報道機関との契約に基づいて行う取材その他報道上の活動。該当例としては外国の報道機関の記者、カメラマンなどです。エンターテイナー、演劇、演芸、演奏、スポーツ等の興行に関わる活動またはその他の芸能活動です。該当例としては俳優、歌手、ダンサー、プロスポーツ選手などがあります。在部期間は3年、1年、6月、3月または30日です。ワークビザの申請方法と必要な書類について、全てのワークビザの申請に言えることですが、学歴や職歴に関する資料と履歴書はしっかりと準備してください。また外国語で記載された証明書は日本語の訳文が必要です。すでにビザの申請をしたことがある人は過去に入管に提出した資料、特に履歴ですね、これ間違いのないように確認してください。ここに間違いがあると、どちらが本当の情報かわからないので、それが原因で不許可になります。実際にその会社でどんな業務に就くのか、雇用契約書と業務スケジュールの提出も必要ですので、それぞれのビザの基準に適合する内容であるかどうかの確認も必要です。以上、日本で働くビザについての説明でした。他にも医療、介護、法律会計業務、研究などがございますが、申請件数が少ないため省略いたしました。以上、就労ビザにおける重要点についてご説明させていただきました。まだまだ聞きたいことがある皆さんは概要欄にあるリンクから直接メッセージを送ってください。優秀なスタッフからあなたへ返事をいたします。それでは Have a nice day! バイバイ。またねー。